コールトシングスボーカルピアノの森本千鶴と、皆さんこんばんは、コールトシングスピアノ八重尾裕太です。本日コールトシングスの新しい企画ツーマンライブ幸せな口笛第1回目終了いたしました。そしてその第1回目のゲスト、グッバイエプリルの倉科翔、そしてラッシーいや、私本当に今日はありがとうございました。こちらこそありがとうございました。なんとこの企画、ね、では、お互いの曲をカバーし合いっこする、ラッシーはコールトシングスの何という曲をやってくれたんでしょうか。誰よりもという曲をやらせていただきました。もうね、ちょっとやいつと危なかったね。ちょっと類線があ、本当ですか。いや、本当に誰の曲と思った。いや、そんなそんな。でもね、あの、私と違ったらバンと歌う方なんですけど、ラッシーの、ほんと、やいつが前言ってたね、風のような声、はい、優しい男の子の声って、もうこんな、いや、こんな優しいってあるって思うぐらい、ちょっと誰よりもへのね、思いがちょっと私も変わるぐらい、ちょっとほんと嬉しかったです。もうなんか、あの、いただいた曲、どれも素敵だったんですけど、僕の声で、いけるのはこの曲しかないかなって結構最初からピンときまして。あ、本当ですか。嬉しい。あのラッシーもね、誰よりもちょっとギターでアレンジしてくれてたのが嬉しくて、はい、あ、本当ですか。より優しい。あ、いやいやいや、私たちは、グッバイエプリルさんの水色の夏という曲を歌わせてもらいました。いやー、ドキドキした。1曲目っていうのがいいですよね。そうなんですよ、今日1曲目にね、歌わせてもらって、僕一番嬉しい曲でした。あ、嬉しい。事前にあの楽曲聴かせていただいたりして、うん、声をイメージしながら3曲に選んだんですけど、めっちゃその選ぶプレッシャーも結構ありました。あー、3曲メンバーと一緒の時はやっぱりあの、4人じゃない、はい、グッバイエブリルさん、はい、1人女の子入ってるじゃない、はいはい、これで4人で2-2とかなるの。あー、でも、あー、でもそうですね。大体4人でいる。4人でいることも全然多いですし、うちはその、残りの男2人が異常に仲がいいので。ギターの、そうです、ギターとドラムはすごい、あの、一緒に買い物行ったりしてるぐらい、え、仲良しなんか、プライベートでも、また一緒にいたのみたいなぐらい、なんかちょっと疑惑が、そうですね、なんかいろんな疑惑がねえ、まだまだ、じゃ あの、今後こういう話もねそう、だからこの企画ね、こう何回もやっていく中で、今度はグッバイエイプリルさんとコールトシングスでやれたりとか ね、うん、そうですね、できたらまたそれも楽しみだなと思ったりしております。もう大会、本当にあの来ていただいた皆さん、本当ありがとうございます。次回のライブはですね、今週木曜日10月18日の木曜日、場所は駒沢大学駅徒歩1分、 M ズカンティーナさんにてコールトシングスマンスリーのワンマンライブがありますので、ぜひ皆さんいらしてください。で、このね、今年毎月ね、 M ズカンティーナさんでやらせてもらったライブ、今月が10月でしょ、あと残り3回となりました。あら、3回ね。なので、このね、ムズカンティナさんでのライブでは、毎月新曲を発表しようというね、うん、決め事を作って、臨んでたので、今月のね、新曲もどうぞお楽しみにということで、皆さん、今週の木曜日18日はぜひムズカンティナさんいらしてください。お待ちしております。またねー。